どうも皆さんこんばんは。あ、こんにちは。大型新人仮想 YouTuber のロッキード、リッキーです。まあこれはちなみにマスキングっていう、あの僕と僕の同部屋の人が好きな、YouTuber と TikTok のやってる人のモノマネです。で、はい、今ね、この最近ビダルヘアとこの感じにしてるんで、あのちょっと久しぶりに動画撮ろうかなと思ってます。で、今日は何をやりたいかっていうと、逆立ちしながら炭酸ジュースを飲むとどうなるのか、これはねやりたいと思ってたんですよ。これはちなみにこの動画は、僕の知り合いのウッディって人に向けて送りたいと思います。はい、それではこれから逆立ちをして炭酸ジュースを飲んだらどうなるのかっていうの、まあ多分まず飲めるのかどうかっていうところに期待してください。それではレッツゴーひろみ。マッシュ、うん、はい。それでこの炭酸、今浜田さんから待って、炭酸ジュースなんですよね。これは炭酸です。ただの炭酸です。これを頑張って逆立ちして一気飲みしたいと思います。これは難しいですよ。これでいける人は多分いないでしょ。まずシャツにして、逆立ちはあんま得意じゃないんですけど、まあ壁ありでやってみます。いきたいと思います。これが怖すぎる。これさ、じゃあ飲む瞬間に今のはやばいな。僕、小学校の時に逆立ち練習しようとしてて、ビビりすぎてよく壁に前転してました。それが出ちゃいました。あ、出た。よし、よし、これさ、ヒロちょうだい。炭酸ジュースちょうだい。飲まして、飲まして。え、飲ます？うん、これ片手無理。これ片手無理、危ない危ない危ない。危ない。よし、来い。検証結果できないということで、今後もね頑張っていきたいと思います。それでは皆さん、さよなら。いいね、バカ野郎。気持ちいい。どうでしたか？最高ですよね。この何が最高かって、自分で汚して自分で拭くっていう、この惨めな姿撮るな。これは動画の最後にさ、おまけで、おまけみたいな。おまけでね。よっしゃ、これ動画にあるよ。今日で暇つぶせが。ごめんなさい。飲んだの？飲んだよ。飲んでただろお前。俺顔で全体で飲んだよ。受けたのか。ほぼこぼれてたけどな。全部飲んだ。全部飲んだよ。うるせえねお前。一人飲ませるだけ飲ませて。ちゃんと吹けよ。すぐ10まで。うるせえな。お前が吹けよ。なんだろ、お前に汚してんだろ。うぜえ。あの久しぶりに投稿じゃないですか。はい、久しぶりですね。そのリスナーさんへの、はい、コメント、リスナーなんか俺のごときのために結構多いじゃないですか。はい、なんか登録者全然多くないんだけど、ちなみにちなみにまずこれ多くないんですけど、まあ、なんかこんな動画をフォローしてくれてみんな優しいなって。なんか今までフォローしてくださいとか、チャンネル登録よろしくとか言ってたけど、全然しなくていいっす。あの俺が勝手に動画上げてるなんで、勝手に見てるだけっていうスタンスでも撮れるんで、うん、まあ本当ありがたいですけど、まあ、勝手に見てるんで、つまんなかったらいつでもチャンネル外してください。お、どこ行ってんだ、どこ映してんだお前。チャンネル、はい。じゃ あ, これからもね、もし見てくれるんだったら、まあ気楽に、一日でも今日こんなバカがいるから、世の中捨てたもんじゃないなって感覚するようになってくれたらいいと思います。それではね。あ、雑巾でした。それではバイバイ。